はい、どうも皆さんこんにちは、こんばんは、いずもでございます。それでは今回もこちらですね、シャリーパートオブミーですね、やっていこうと思います。どんどんね、なんか男の人の声が聞こえる、そのなんていうんですかね、真相に近づきつつあるというか、なるほど、なるほど、ここを隠すと、なるほどね、鳥も消えちゃうんだ、鳥も消えちゃうんだね、シュッ取れないんだね。じゃあ、はぁーん、違うのよ。これで、I need some time。 あー、これ難しいな、これ難しいな。ちょっと待って、一旦こっちの方まで物を送ってみていい？あー、なるほどね。ちょっと待って、ちょい、はい、wait。よいしょ、死んだわ。あぶねえ。危うく死ぬところだったぜ。完全に死んでたね。Need some help. OK。こうやって行ってこいすれば、行って戻ってきてをすれば。Stop pretending you know the way. 道を知ってるようなふりをやめろ。最後まで聞くんだ。で、ぐっと持ってって、よいしょ。これどうすりゃいいんだろう。これはどうすりゃいいんだろうね。ここだけはこの子でしか消せないのか。これはこの子で消せる。これはこの子で消せる。ここだって、かけこちゃんで消しながらこれ取るのはだって無理じゃないって思うんだけど。って思うんだけど、何かしら方法があるのでしょうか。よいしょ。ちょっと待ってね。違う。これまたこっち行って、こっちにいることに意味はない、別に意味ないよね。これちょっと謎がふ、あ、やべ、ごめんなさい、謎が深いな。ていうか、なんかあの下、ちょっとごめん。めちゃくちゃどもってしまったけど、この下にもさ、鳥いんじゃん。何これ、将来的な話、この後行くのかな。まあ、ちょっと一旦スルーします。ちょっと同じ鳥にあんまり時間かけてても仕方がないので。聞きなさい、君をせかしてしまっているのは分かってる。だけど君は聞かなくちゃいけない。本当にこれを前へと進めたいのなら、ちょっと一旦こっちの、ここでとりあえずこれを隠すまで行ってみる。ほほーん、ガションと、これでくっつくが、待てよ、分かったぞ。これでくっつくが、この状態で隠れるじゃん。そうなると、先ほど見えてたあそこの下に行けるわけですよ。はぁ、よう、できとるな。君には自分でこれをすることはできない。だけど、そんなのいらないって言ったらどうする？君には必要で助けがねって、それをいらないと言ったらどうするのと。ディーン。ちょっと待って、ここの反対側にもいるね。これだ。もっと頑張らないといけない。なんかあんまりいい未来は見えてこないね、こういう話の流れにね。いやー、なんか何気なしに始めたこのゲームですが、一体どんな結末が待っているのか。こう話が進むたびに、その部分が意外と気になっているわけですけれども、
これは自動でまた追ってくれるやつかな、かけこちゃんをね。わーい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 よいしょ。こう難しいんでね、微妙に自分が進むとさ、近づ…あ、え、え、え、近づいてくるからさ、ほっ、 Trust me. ああ、Trust me. Might seem difficult. ああ、うん、信じ、難しく思えるだろうが、言うことを聞けば助かるんだ。 Listening helped. But she helped too. なるほどね。 She was the one who really, really helped. 本当に本当に助けてくれたのは彼女なの。なるほどな、なんかいろんないろんな考えが交差してるね。私は君に忠告したいだけだ。ここから出させてあげたいんだ。すんごい時計ぐるぐる回ってるけど、君が外に出たいなら本当に外に出ることを願うのなら、うろつき回って見たものや感じたものに怯えたくないなら、このまま言うことを聞く必要がある。ちょっと待って、一旦影子ちゃんをこちらに召喚しよう。ちょっと待ってね。これは多分、まず、まずね、ちょっとまずこれをやったら何がどうなるか見ていい？ああ、これをやってる間、これ取りに行ける？あ、行けないんだ。ほーん。これちなみに、ちょっと待って、ちょっと待って、この子が潰れるわ。ん？潰れないのか？いや、潰れるよね。あー、なるほど。この間、ここが通れるようになる。これ消えるよね。やっぱそうだよね。それじゃあだ、難しいかすぎるぞ、これ。ちょっと、あ、違う。この間に、こう、ああ押し出ししてやったよ、押し出ししてしまったよ。この作業を上が消えてる段階でしたい。ああ、うん、ああ、つまりちょっと待てよ、つまりだ、こうしてこれ登れないのか、これ登れないのか。ああ、やってしまった。オッケー。ちょっと待って。これを。こいつはなかなか。なかなかどうして。こいつはなかなかどうしてじゃないか。これ要は、上のやつを。ああ、違う。上のやつを本当は影子ちゃんがあれだよね、消したいところなのよ。そうすればね、もう万事解決なのよ。でも取れないからしょうがないよね。登れないからさ、こうしてこの上に登れればもう100点なんだけど、それができないとなると、これちょっと後半の謎解き難しすぎで、こうなるとここが通れるんだけど、これが取れないのね。あー、難しい。めちゃくちゃ頭を使うね、これ。まあさすがにちょっと、まさかだけどさ、これここ実はさらに押せるとかないよね。ないよね。え、ちょっと待って、これなんか電池じゃん。どういう理論、どういう理論どういう縮尺だ。めちゃくちゃミニマム化してるやん。まあちょっといいか。ああ、そこまでは私も考えが、頭が回らん。 OK、 ちょっと先に進んでね。どちらかというと物語を中心に進めていこう。君が望まなければ私の声は聞こえないだろう。 I'm not sure we should do that。戻っちゃったりする？戻っちゃったりしなさそうだね。一回やればいいみたい。ねえ、私はこんな遠くまで来たことがないの。あいつらが正しかったのかも。これ、なんか、単純な考えとしては、
pretend I did. But I'd rather be alone with you than with them. けどあいつらといるよりあなたと二人の方がマシよ。That's nice. Now we're completely lost, though. 待ってっていうか完全にこれ上の子は影の子はどうしようもなくないもん。え、なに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 。えー、なびっくりした。船かい、船かい。何されるんか思ったわ。また船に乗って何か動き始めましたね。え、ちょっと待って、これ危ねえ。これ影子ちゃんの方きっちり操作しないと死ぬやつやん。え、え、これなかなか難しいこと要求されてない？よっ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 と、ちょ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 待って、ちょ待って、ちょ待って、ちょ待って、待ってよ。おい、全然下の実態のこの状況を見れてないんだけどね。え、あらららら、てか落ちちゃったし、あれ上じゃないとさダメとかある？ちょ、上じゃないとさちょっともったいない感じしちゃうよね。ちょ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 、これ上行っとかないとさもったいない。なんていうの、鳥とかすげえいそう、鳥とかすげえいそうなんだけど、こっちでいいの、こっちでいいのかな。やっぱりそうだよってね。よし、ホワイトノイズ、電波的なものということ。あ、扉が閉じた、ロープが落ちた。これ船に乗るっていう形かな。船に乗るっていう形だね。水位が上がっていく。私たちは迷子で、あなたは唯一の助けを追い払っちゃったのかもしれないのに。第3幕。あいつら意地悪だったんだもん。そもそも何もかもがダメになっちゃったのは多分私のせいだわ。そして今迷子になっているのはあなたのせいよ。ここの二人ですでに何か見解の相違があるね。私のせい、あいつら意地悪だったんだもん。あいつらが命令ばかりしていたのも私のせいなの？まあそれとこれとは違うよと。ただ均衡が崩れていただけ。それってどういうことと。やはりなんか複雑な何かがね。あらららら、え、それいいの？これ急にさ上と下で操作してるんですよ。さっきまで右と左だったのにこう。え、クソ難しいんですけど。え、これ合ってんの？合ってるんだな。うわぁ、ここに来て。あいつら私を傷つけるんだもん。あいつらの味方をするのと。これ上に上がりそうだね。理解してよ、彼らは私たちを案内してたのにあなたが追い払っちゃったのよと。それがどうしたの？まあね、なんかいろんな考えがありそうだね。この影の子の、影の子視点での何かしらね、その救いがあるのか救いがないのかみたいな話と、この白い実体の子の方がどういう風に、また右左に戻った、ね、実際どういう扱いを受けてどういう環境に身を置いていたのかというようなお話なのではないだろうか。これちょっと待って、これなんかどうにかできんのか。これまただけどさ、例えばここに乗っといたらさ縦横軸の話になるんだ。あー違うのよ。あれ、あの鳥を取るには、ちょっと待ってね、ちょっと待ってね、これ逆によ、逆にここにいた場合って軸の関係は
軸の関係っていうか、その上下の重力の概念はこうなるんだ。なるほどね。はーん。うわー、面白。ちょっと待って。で、これで取れるのはいいけど、はい、バイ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 。あ、頭がこんがらがってきたよ。これは、もうこうしちゃって、こうしたら戻ってくるんだ。こっからまた、今度はさっきので合ってるんだよね。こうして、で、これを上下の概念にしてから、ここをうまいことこうやっていくんだろうね。こういうことだよね。オッケーオッケー。あー、なんか、頭の中がごちゃごちゃしてくるぜ。あなたはそんなに外に出たいの？私を傷つけてでも。あなたを傷つけるつもりなんてなかったわ。ちょっと待って、これ行かなきゃいけない？傷つけたそのつもりだったんでしょ。よいしょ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 。一緒のタイミングで上がっていかないといけない感じかな。あー、そういうことね。ちょっと待って、これまだ間に合うかな。これまだ間に合うかな。お、よよ、間に合いそう間に合いそう。ごめん、ちょっと全然文章を読んでる暇がない。あー、これは焦ったか。お、いけたね。とにかく私に説明させて。何を説明するっていうの？私が言いたかったのは、なんだなんだ、本当にごめんなさいってこと。何か今、何か今あるよってしたよね。お願いを理解して、私はここから出ないといけないの。まあ、本当になんかここまでさ、意思の疎通がしっかりしてると、果たしてどちらが影でどちらが実体なのかみたいなさ、そういうよくわかんない話になってくるね。なるほどなるほど。これ右上のあれ取りたいんだけど、取れないかな。取れないよね多分ね。あれなんか逆さ側にさ、あ、見て、反対の真上にさ、何かあるのよ。レバーが。なんかレバーを押すとこあんのかな。あ、ちょっと待って、それ、あー、わかったわ。わかったわかったわかった。これ、こうなると、回っていけるんでしょう。OK。あー、待って、そうなるとは思わないじゃない。あーと、これでちょっと、じゃあこの子よ、この子、あなたどこに行けばいい、あなたどこに行けばいいの。 OK。 あーと、でこの子がぐるっと回ってまた来ます。でこう行きます。ごめんね、取り股取ってないよ。ちょっと、ちょい。あ、ちょい。ちょっと待って、これ戻れるかな？戻れるね。ん？あー、まだ。この子だってもうここ通れないから。この子右側にいなきゃいけないのかな、もう。そういうことだよね。この子ここにいて、これをこう押すと、これがごと動くから、回ってこれるんだよね。オッケーオッケー。ごめんね、取り取れなくて。ちょっと、あれの取り方がもうね、全然考えてもわかんない。いつももっと必要だっていうのね。そんなことないのよ。あなたは自分で考えてもいない。あなたは自分で頑張りもしない。あなたは。まあ、果たして、この子の、この実体のこの白い子の方に、どんな過去があるのか分かりかねますが。一人になりたいの。ついてこないでって言っても、あなたの影よ、それ。複雑な関係性ですね。お互い
お互いがお互いの一面な気がするけど。なんかね、最初の頃は協力的な感じだったのに、どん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 言い争いになってますね。あ、怒ってる怒ってる。ふん。座り込んじゃった。あらあらあら、ここでお別れってわけ？お別れってわけかしら。あ、お？違う。いあこういうことか。なるほどな。すげえな、頭こんがらがっちまうぜ。また今度は白い子の方が、ずいずいと上に行ってしまうので、また陰で追っかけてるような感じですんが、一旦ちょっと時間もいいところなのでここまでにしようかなと思います。今回の動画もご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。さようなら。